皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、日本の国内、そして海外との危機意識の差といったものについて少し取り上げていこうと思います。というわけで今回取り上げるニュースはこちら。アメリカが警告に対する旅行について自粛してくださいねと警告情報を出しています。一方で日本国内のマスコミ、今回取り上げるのは毎日新聞なのですが、その警戒情報が引き上げられた警告に対して、今だったら旅行に行くのにおすすめという記事を出しています。今回はこの2つの落差のある記事について見ていきましょう。まずはニュースをお聞きください。アメリカ、警告旅行警報2段階に引き上げ、強制隔離、超高額医療費警告。アメリカ国務省は22日、警告に対する旅行勧告を2段階に調整したと明らかにした。これまで警告に対する旅行勧告は1段階で維持されていた。旅行勧告2段階は強化された注意実施を意味する。国務省は警告で持続的な地域社会拡散が報告されていると措置を下した背景を明らかにした。国務省は持続的な地域社会感染とはどこでどのように感染したのかわからないまま警告にいる人々が感染しており、その拡散が進行中ということを意味すると説明した。国務省がアメリカ人を対象に下す旅行勧告は4段階に分けられる。1段階は一般的な事前注意実施を意味して110カ国余りが該当する。強化された注意を実施すべきという2段階はテロの危険、社会不安など各国の状況に基づいて措置が下される。現在イギリス、ドイツ、フランス、メキシコ、フィリピン、トルコ、ブラジルなど70カ国に対し旅行勧告2段階を発令中だ。3段階は旅行を再考すべき、4段階は旅行禁止に該当する。国務省は一般アメリカ人を対象に2段階旅行勧告をしたが、高齢者と慢性疾患保有者に対しては不必要な旅行を自制すべきというより高い水準の通知をした。国務省は高齢者と慢性疾患者は深刻な疾病にさらされれば危険が大きいため、旅行する前に医療人と相談すべきで、不必要な旅行の場合は延期することを考慮すべきと明らかにした。国務省とは別に、アメリカ CDC もこの日警告に対する旅行工事を警戒段階の2段階を発令した。CDC 旅行工事は3段階に分けられる。1段階は注意段階で、一般的な事前注意を勧告する。2段階は強化された事前注意実施であり、3段階目は警告段階である。不必要な旅行自制を意味する。警告への旅行を禁止したものではないが、国務省は旅行勧告の詳細内容で多様な表現を通じて、警告への旅行を最大限自制することを求めている。国務省は、もし警告で病気を疑われれば旅行日程が遅延し、強制隔離され、極度に高い医療費支出を払うことになりかねないと警告した。今回のアメリカの措置は、アメリカ人の警告旅行に関することを規律するもので、警告人のアメリカへの入国には何の影響もない。このようにアメリカがあの国に対して行くのはやめるようにという、警戒段階を上げてきたわけですが、一方で日本の報道というのは全くそういったものを考慮しない、非常に空気を読まない記事が出ているので紹介します。インスタ映えやグルメで注目、海外旅行警告の勧め。グルメやインスタ映えするスポットでも注目される警告第2の都市、プサンが日本人観光客の誘致に力を入れている。関西空港から飛行機で1時間半と週末旅行もできる一番近い海外旅行を記者も体験した。プサンは大阪から約600キロ、長崎県の対馬とは最も近いところで約50キロの距離だ。世界有数のコンテナ取扱量を誇る港町であるとともに、古くからリゾート都市として知られ、夏場は海水浴客で賑わう。海沿いにはホテルや別荘としても使われるマンションが立ち並ぶ。この後、この毎日新聞の記事の中では、渓谷の観光スポット紹介というものが延々と続きます。プサンタワー、龍宮寺、海上ロープウェイ、渓谷のマチュピチュ、本場の味を堪能ロマンカフェといった様々なスポット紹介がされています。プサン観光公社によると、プサンへの航空便は日韓関係の悪化もあり、減少が続いた。その一方で、プサンへの日本人観光客は長期的に増加傾向にある。昨年1月から11月までの累計は約53万6千人で、前年同期比 3.9% 増だった。
同校舎大阪広報事務所は、プサンは日本から近く親しみやすい街、たくさんの人に来てもらえたらと来訪を PR している。アメリカがK国に対する危険情報を出して警戒レベルを上げたのが22日のことです。その後23日になんとそのK国に対して旅行先としておすすめですよと記事を出しているのが残念ながら日本国内の報道機関である毎日新聞です。毎日新聞の記事を読んでいくと、おそらくは実際に現地に記者がいていろんなところを旅行したんだろうなというのがわかります。ですから、よほど力を入れていた記事なのでしょう。ですから、アメリカが警戒レベルを上げたというのをほとんど無視する形で、今回このK国に旅行に行きましょうと煽っているわけです。ここからわかる問題点は2つです。まず第一に、K国に今行くことの危険性について、日本国民に対しては全く知らせていないという点。そもそもこのような警戒レベルを上げるという情報を前提にして考えれば、今あの国へ旅行に行きましょうなどという記事を出すことは大きな間違いです。そして第2のポイントは、そういった記事がたとえ事前に書いていたとしても、今の状況を考えれば出すべきではないですし、また出した後でも気づいたのであればすぐに引っ込めるべきなのですが、この毎日新聞の記事は現在もなお掲載中です。ですから、アメリカがあの国にいては良いことなど何もありませんよと、ほぼそのようなことを言っている状況にもかかわらず、一方で日本ではあの国に行くのが旅行先としてふさわしいとして紹介しているのですから、これが危機感のなさというのを如実に表している現象だと思います。もちろん皆さんの中にはあの国の問題だけではなく日本にも問題はあるじゃないかという意見もあるでしょう。私も同じ思いです。アメリカは日本に対しても警戒レベルを今引き上げている段階です。ですから決してあの国だけの問題ではありません。だからこそ国内の報道機関も同じように危機意識を持って日本国内の問題についてしっかりと追求するべきなのです。そういったことを前提にすると、やはりどう転んだとしてもこの記事が掲載されているというのは間違いですし、速やかに記事を撤回すべきです。そして危機意識をしっかりと持ち、今の日本政府に対しても問題点があればその点についてしっかりと真正面から追及すべきなのです。皆さんはこのニュースを聞いてどのような考えをお持ちでしょうか？と、いつもであればここで動画へのコメントをお願いしますというところなのですが、現在私のチャンネルは非常に運営状態が厳しい状態にあります。動画を投稿した後非常に高い割合で不適切指定を受けて広告を停止されることが続いています。そういった状況もあって今実験しているのが動画へのコメント欄を停止することによってこの不適切指定というものをどれだけ抑え込めるかという実験をしているところです。皆さんにとってはいろいろ思うところあるのに書き込むことができないのかと、ちょっとフラストレーションがたまるかとは思いますが、現在そのような状況のため、やむを得ずそのような措置を取っていることをご了承ください。なお、動画へのコメントについては、チャンネルのコミュニティ欄に動画へのコメントをぜひともというような一言を挙げておきますので、そちらへコメントをよろしくお願いします。これまでとは違った形になりますが、ぜひともこれからもよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。